今日は、香岳の新規開拓に来てみました。夏の間にですね、井口とか山鳥岳関係を取りに来るついでに下見しといて、ちょっと怪しいなと思ったところがあったので、ちょうど時期的に香岳終わりぐらいなんでちょうどいいかなと思って来てみました。なんか白い紅竹のもう終わっちゃってるやつですね。キノコ自体がなんかあんまりないですね。こんな感じのとこなんですけど、すごいセンブリがいっぱいあるとこ見つけた。群生地。おー、でかいっすね、ここのセンブリ。胃腸の薬でよく効くんですよね。日当たりのいいとこだとこういうオーバーハングのとこに出てたりすることもあるんで、こうじっくり探してるんですけどないっすね。この辺なんかちょっと良さげなんですけどね。いつも目印に使ってる薄竹すらないですもんね。これがぬめり井口じゃないですか。あ、当たりですね。ぬめり井口でした。こんなもんしかないですね。黄色いホウキタケの仲間がありました。久々に出てきたのが紅竹でした。いや、こんだけキノコがないとつまんないですね。なんかあってほしいですね。これちょっとムキタケっぽい色した月夜竹かな。これ間違いやすいっぽいですよね。何も取れないからちょっと月夜竹でも取りますか。形はそっくりなんですよね、ムキタケと。で、この触った感触が全然違います。つるんとしてるんですよね。ムキタケは産毛が生えてるんでつるんとしてないんですよ。なんかピロード状の。で、これ1個取ってみますか。裏もこんな感じで、形だけはムキタケにそっくりで、ちょっと割ってみますか。こう割ると黒いシミがあると。ただこの黒いシミ、陽金だとはっきりしなかったりとか、あと木から取るときにナイフで取っちゃうと、こういうシミのないところしか残らないこともあるので、この傘の質感で覚えちゃった方がいいですよね。発生時期はムキタケよりちょっと早く出るんで、月夜竹の方が。もっと遅い時期に出るのはほぼムキタケで間違いないことが多いんですけど、早い時期に出てるやつは月夜竹があるんで、つい最近なんか4件ぐらい月夜竹の中毒例がこの間ニュースでやってたので、注意してほしいと思います。これはいい奈良竹じゃないですか。奈良竹もどきじゃなくて奈良竹の方ですね。つばがあります。がっしりしてます。バキバキってボリボリ折れるから、北海道ではボリボリなんですよね、これ。これは乾燥網竹かな。おお、乾燥網竹。
さすがにもう終わっちゃってますね、アミタケは。まだ遅れてくるのがポツポツぐらいだったらあるかもしれないですけど、これはまだいけそうか。老金ですけど、今日何にもなくてボツになりそうなんで拾ってきますか。アミタケももうみんな終わりかけですね。ほぼ老金です。これはちょっとダメか。これもちっちゃいですけど、もうダメな感じ。これは OK か。しばらく雨降ってないんで腐ってはいないんですけどね。まあポツポツ拾えるぐらいは出てますね。もうみんな観光がこの色になっちゃってますもんね。割と後から出てきたやつ探してちょこちょこ拾っていく感じです。こいつは何でしょうか。お、長い。お、これはなんかしめじ型のキノコですね。何しめじでしょう。いやー、カラカラに乾いててちょっと難しいですけどね。これなんだろう。結構がっちり締まってて美味しそうは美味しそう。ヒダはピンクではないから一本しめじの仲間ではない気がする。悩むけど、まあ怪しいのはやめましょう。これはどうでしょうか。ちょっとちょっと遅いですね。ちょっと草の中に分け入ってきたらまだありましたね、新鮮なのが。赤もみたけあんまり良くないですね。乾燥しちゃってる。最後に一番ありそうなところ来てみたんですけど、やっぱりコウタケはなかったですね。これはいいですね。赤もみ2本。これ持って帰りましょうか。じゃあ今日は、コウタケの新規開拓は不発だったということで、これで終了します。今日持ち帰ったのはこれだけです。3時間ぐらいですかね、だいたい。新規のコウタケポイントを探していろいろ見て回ったんですけど、結局コウタケはなくて、アミタケと、アミタケも古いですよね、結構。アミタケなんとか食べられそうなやつと、あと赤もみタケ、それからナラタケですね。その3種類。あれもう1個あったよな、なんか。これか。あとヌメリイグチですね、1本だけ。
この4種類を持ち帰りました。で、今日はチャリで行ったもんで、もうかなりクタクタなので、もうすぐお昼にしようと思います。というかもうお昼過ぎちゃってるんですけど。で、これはですね、昨日、タケノコとか、筑前煮みたいなものを作って、それの余りです。かろうじて残ってる具は、ほうきたけとごぼうと鶏肉、それから、タケノコぐらいですかね。あとはないですね。この辺のキノコは、ハエトリシメジか正源氏か、その辺だと思います。で、これに全部ドバッと入れてしまってですね、ちょっと多すぎな気もしますけど、で、豪快なきのこうどんとかきのこそばとかそういうものにしてみようと思います。あんだけ入れてもちゃんと減ってきましたね。いい感じですね。あとそばが茹で上がれば OK だと思います。昼食の時間になりました。では、きのこたくさん入りそば完成したので食べてみましょう。いただきます。もうお腹ペコペコです。あんだけあったの全部入れたんですけど、ちゃんと形になりましたね。じゃあ、網竹からいってみますか。うまいっすね。網竹最高です。赤もみ竹。これまた違う味で素晴らしいっすね。奈良竹。みんなそれぞれ違う系統の味で美味しいですね。そば。ほうきたけですね、これは。ほうきたけは一番素直な味というかしめじっぽい味がします。ごぼうですね。昨日やったやつなんてもうかなり柔らかいですけどね、ごぼうも。これはぬめり口です。ぬめり口は土屋畑よりは味が濃いですね。花井口にちょっと近いような、花井口よりは味が薄いかな。でもまあまあいけます。これが正源氏かな。正源氏っぽいっす。なんかいっぱい入ってるといいですね。いろんな味が楽しめて、楽しむ余裕がないぐらい今お腹が空いてるんですけど。赤もみ茸はボソボソ食感なんですけど、味がすごく美味しいんですよね、これ。何気に紅茸の中では一番美味しいような気がします。乳茸みたいな食べ方が限定されるキノコではないので、何にでも使えるキノコですごく美味しいですね、これ。あんだけあったのがペロッと食べちゃいそうですね。多分1種類だといかないんでしょうけど、いろんな種類入ってるんで食べられちゃうんですよね。お腹いっぱいになってきた、さすがに。まあでもキノコなんで太らないですけどね、これなら。ごちそうさまでした。今日も美味しくいただけました。ということで、取ってきたキノコを全部、昼食のそばに入れて食べました。今年のコウタケの新規開拓は不発に終わりましたけど、時期的にですね、ちょっともう難しいと思うので、次回はそうですね、なめことかムキタケとかですかね。もう晩秋のキノコが始まると思うので、
あちこち行ってみようと思います。